こんにちは。当動画はフリーキャド超初心者の方向けステップアップ動画の第6回目です。背景で回っているテープカッター兼ペン立てを作っていきます。今回の目標は1、エッジのトリミングを学ぶ。2、円状パターンを学ぶ。3、最後まで作り切るです。前回はテープホルダーの芯を作成しました。また主にサブシェイプバインダーについて学びました。続編ものとなりますので、前回動画を見ていない方は概要欄リンクをご覧ください。説明が早すぎる部分は一時停止しながらご覧ください。では、習うより慣れようの精神で始めましょう。今回はテープホルダーを作成します。前回動画で作成したテープホルダーの芯を中央に差し込んで本体にセットする感じです。テープホルダーの外観と上面図はこんな感じです。中央に 4mm サイズの六角形の穴があります。ここにテープホルダーの芯を差し込むことになります。テープホルダーの芯の太さは 3.6mm としていましたので、穴との隙間は 0.2mm となります。お使いの 3D プリンターに合わせて穴のサイズを適宜変更してください。さて、テープホルダーの中心位置は本体全体から見ると赤丸の位置となります。今回はこの位置がスケッチの中心となるようにボディの位置を調整します。ちなみにグローバル座標の原点位置は黄色の丸の位置となります。まずはテープホルダー用のボディを新規作成して、この原点位置から赤丸の位置へ座標を移動するところから始めます。早速作っていきましょう。ではまずボディを作成します。テープホルダーのパートオブジェクトがアクティブになっていることを確認してください。次にボディアイコンをクリックしてボディを追加します。ボディのラベルを設定します。テープホルダーを作成するのでテープホルダーとわかる名前を設定してください。続いて作成したボディの原点を表示します。原点の目のアイコンをクリックしてください。この原点をテープホルダー配置する場所に移動します。今一度設計図を見てみましょう。赤丸の位置がテープホルダーの中心位置でした。原点をこの赤丸の位置に移動します。本体座標の原点が黄色の丸となりますので、そこからのオフセットとなります。座標で言いますと X が 39mm、Y がマイナスは 83mm、G が 66.5mm ということになります。ではボディの座標を設定しましょう。テープホルダーのボディを選択してプレースメント項目を確認します。位置の項目に注目します。 X 39mm、Y マイナスは 83mm、G 66.5mm と入力します。ボディの原点が移動すると思います。ちゃんとテープホルダーをセットする中心位置に移動できましたでしょうか？では今一度ボディをアクティブに設定してください。次にスケッチアイコンをクリックしてテープホルダーを作図しましょう。テープホルダーを正面から見た形で描きますので YZ 平面を選択します。選択したら OK を謳歌しましょう。セクション表示ボタンを使ってスケッチ面に沿った断面を表示しましょう。スケッチ画面が見やすくなりました。では今一度設計図の確認です。テープホルダーの中心が黄色の丸です。赤丸がテープホルダー中心からの半径です。いつも適当ですがちゃんとダイソーで買ってきました。直径が 76mm なので半径 38mm としています。もし実際に 3D プリンターで印刷してサイズが合わないときはこの長さを調整してください。改めてスケッチです。円のスケッチアイコンをクリックします。円の中心位置をグリッドでスナップできるまで拡大してぴったり中心位置でクリックしてください。あとは直径 76mm、半径 38mm の円を描きます。さて、円は描けましたでしょうか？ではこの円を立体化させましょう。厚みは設計図通り 4mm です。スケッチを閉じます。スケッチを選択してパッドで押し出します。長さを 4mm に設定します。では OK で閉じましょう。続いて中心の円を作成します。半径 12mm、直径だと 24mm となりますね。実物のサイズはこんな感じです。写真では 25.5mm なので
ぴったり合わせても良いのですが、ちょっと余裕を持たせて直径 24mm として設計します。ではまず厚さ 4mm の円盤の上面を選択します。選択した状態でスケッチアイコンを謳歌してください。円盤上面を基準としたスケッチとなりました。ではセクションボタンで見やすくして半径 12mm 直径 24mm の円を描きましょう。では円のスケッチアイコンを選択して円を描いてみてください。半径 12mm 直径 24mm の円は描けましたでしょうか？では設計図を確認してください。今度は 20mm の厚みとします。スケッチを閉じてパッドで押し出しましょう。さっと進めます。パッドの長さを 20mm に設定して OK で閉じます。いかがでしょうか？これで中央の円柱も作図できました。次はこの4つの柱です。実はこの柱をどのくらいの幅にするか明確に指定してません。自由にサイズを決めてください。柱は4つありますが、まずは1つだけ作成しましょう。早速スケッチです。円盤の上に柱を作りたいので円盤を選択してからスケッチアイコンをクリックします。セクションボタンをクリックして見やすくします。さてどうやって作図するかですが、まずは円盤の外側の円と同じ半径 38mm の円弧を適当に描いてみましょう。とりあえず円弧の中心をグリッドに合わせてクリックします。半径 38mm の円弧を描きます。ここで円弧の長さを規定していませんが、自由な大きさで描いてみてください。ここでは適当に円弧を真上の点とちょっと長めの弧を描きました。続いてこの柱の厚み分 4mm 小さい円弧を描きます。4mm 小さくするので半径は 34mm となります。中心点をクリックします。ここでは上方に 34mm のところでクリックして今度は若干長めの円弧を描いてみました。さて次に円の中心から直線を2本描きます。この直線の2本で柱のサイズを決めます。ここでは1本目は真上に直線を描画します。さて2本目ですが、この線で柱のサイズを決めます。線の長さはオーバーして構いませんので扇形の形状を決めましょう。あとは余分な線を切り落とします。エッジをトリムアイコンをクリックしてください。余分な線をポチポチクリックしてください。このエッジトリミング機能を使えばいちいち角度とか円弧のサイズとか計算しなくても直感で適当に扇形を作図できます。他にもエッジを分割したり延長したり丸めたりする機能があります。実際に機能をいじってみて使い方を学んだ方が早いです。まさに習うより慣れようです。エッジトリミングあるあるですが、間違って必要な線も消してしまうことがあります。そんな時はしょうがないのでもう一度線を描き直してください。ということで1本分の柱のスケッチ完成です。ではスケッチを閉じて立体化しましょう。設計図通り高さ 20mm の柱にします。長さを 20mm に設定して OK を謳歌してください。これで柱が1本できました。ではこの柱のカクカクしたところを丸めましょう。その前に見づらいので余計なものは非表示にします。では柱の角を丸めて形を整えましょう。フィレットを使って角を丸めます。まずは丸めたいエッジを選択します。コントロールキーを謳歌しながら選択します。選択が終わったらフィレットアイコンをクリックします。半径項目で丸め度合いを自由に決めてください。丸める角度を決めたら OK で閉じてください。角が丸くなりました。こんな感じで角を丸めてみてください。フィレットは形を整えるための装飾的な機能です。この辺はご自由に設定してください。終わったら柱のパッドとフィレットを選択して円状パターンアイコンをクリックしてください。タスク画面の下の方に回数という項目があります。回数の値を増やしてみてください。回数の値分柱が作成されます。柱の数を決めたら OK で閉じます。今回は回転元となる軸をボディの中心でスケッチ原点もボディ中心に配置したので簡単に実現しました。実際はデータ無線とかも中心軸にできますので応用してみてください。あとは
中心に軸を刺す用の六角形の穴を開けます。ボディがアクティブになっていることを確認してからスケッチアイコンをクリックしてください。YZ 平面を選択してスケッチします。ではセクションボタンで見やすくします。設計図通り半径 2mm の六角形を描きます。六角形アイコンをクリックしてグリッドに合わせて中心位置を指定します。半径を 2mm として六角形を描画します。これでテープカッターの芯を刺す穴のスケッチができました。閉じるボタンでスケッチを閉じましょう。ポケットで穴開けします。六角形のスケッチを選択してポケットアイコンをクリックしてください。タイプを貫通とします。また面に対して対称とします。これで六角形のスケッチ面から表方向と裏方向両方に対して貫通する穴が作成されます。貫通といっても自分のボディ内の今まで作ってきた形状に対して適用されます。モデルツリーでいうところの同一ボディ内の自分のスケッチより上部の操作に対して影響します。もうちょっと説明を追加すると、パートデザインではモデルツリーの順番通りに操作が反映されていくというルールです。他のボディに穴が開くわけではありませんので誤解のないようお願いします。では OK を謳歌して閉じましょう。さてあとはフィレットを使ってカクカクの部分を丸めて仕上げます。本体を含めお好きなようにエッジを選択して角を丸めてください。エッジを選択しづらい場合は辺の選択モードというのがありますので活用してください。さていかがでしょうか。これで完成となります。以上お疲れ様でした。当動画の目標は達成できましたでしょうか。今回の最大の目標は最後まで作りきるです。単純にやる気と根気です。途中で離脱した方はここ見てないと思いますが、わからなくてもいいので作るだけ作ってみましょう。少なくとも操作には慣れます。操作に慣れればそのうち何をやっているかわかるようになります。何をやってるかわかれば超初心者卒業です。小手先の機能やテクニックなどは必要になった時にどうとでも学べるようになっているはずです。解説上誤解を生まないように難しい単語を出す場合がありますが、わからなくても気にせず作り切ってみてください。当シリーズの第6回までの内容を難易度順に表にしました。見切り発車で作ってみた動画ですが、必要十分な内容になったと思います。一通りの基本は押さえています。面倒な操作、ちょっとした難しい単語が出るだけで諦めてしまう方が非常に多いです。せっかくタダで使える CAD ですので、すぐに諦めてしまうのはもったいないです。やる気と根気で頑張ってみてください。さて、今回は動画出せましたが、相変わらずバタバタしてます。いつも通り更新日は未定ということでご理解ください。それでは今回はこれでおしまい。ご視聴ありがとうございました。